左側に視線をお願いします。前方左边摄影机，左边前方的左边摄影机。雷晨，各位媒体大家好。我在昨天有传讯息，透过网络，然后传讯息给大师选手，说希望他可以赶快的把伤养好，然后面对他的球技。对，那他也有回复我，然后就蛮开心的，说他希望他可以用更好的身体啊，然后更好的舞台，然后在国际赛场上面可以对决。对，然后我觉得蛮感动的，他有回应我。对，没有，我用 IG 去，对，私讯他的意思就是好朋友。ですね、参加できること、とてもワクワクしております、今回連れてきたメンバーは、春のキャンプから、ずっと一軍にいる、メンバーを全員連れてきました。はい。那他提到就是说，这一次能够以总教练身份参加这个这样跟台湾的一个国际比赛，他个人来讲是非常雀跃、非常期待的。那至于这一次的这个选手的一个阵容，全部都是在一军的时候，在一军春训的时候在一军里面参加集训的这些表现不错的选手，他这次全部都带来。まず日本、台湾、そして国内外と注目されるこの素晴らしい、大会ができることを本当に感謝します。そしてその大会に携わっていただいた方々、協力していただいた方々、本当に感謝します。そして、読売ジャイアンツの皆様、90周年おめでとうございます。そうですね、読売ジャイアンツといえば伝統もありますし、本当に素晴らしい強いチームです。はい、私も阪神タイガースで、戦っていましたし、はい、学ぶこともたくさんあるでしょうし、こちらもね、台湾のプロ野球選手のアピールにもなると思いますので、本当に非常に楽しみにしております。そして、メンバーの選考は、今一番、元気で実力がある、メンバーを揃えました。でピッチャーに関してはシーズンもとても大切なので、それを逆算して、はい、そういうメンバーに、選定しました。はい、ありがとうございます。请翻译老师、谢谢。那首先呢，他针对这一次呢能够参加这一次的比赛，他感到非常的高兴。那也非常感谢这一次的一些举办单位，协助的一些单位工作人员能够促成这一次比赛的一个促成。那当然更感谢独卖巨人军可以给予他们这次的机会。那当然知道独卖巨人军是日本职棒史上非常具有传统历史的一支球队，那非常强大，然后再来整个一个球队的精神也非常理想。那他自己本身在阪神的球员时代呢，就是以球员的身份曾经跟巨人队有多次的一个对决的经验，那他认为巨人队这支球队是非常值得学习的地方非常的多。那他也希望巨人队借由这次机会让台湾球迷能够看到巨人队的一个精神。那他自己呢也非常期待明天对巨人队的一个比赛。今回このような交流戦を開催していただき、誠にありがとうございます。また、3人の監督が、日本人であるということと、監督1年目であるということ、これも何かの、縁というか、そういうものなのかなというふうに深く感じております。今回のメンバーは、レギュラークラスというか、はっきり言ってレギュラー、ベストメンバーで、望みたいと思います。先発ピッチャーは、ローテーション、エース、その辺が投げていくんで、やっぱり両国の、野球、ジャイアンツの伝統あるジャイアンツの野球を学び、お互いがいいところを、勉強し合いながら、日体の、発展につながっていけばと思っております。
首先呢，他也是非常感谢能够参加这一次的一个交流比赛。那他觉得非常不可思议的缘分啊，就是说包括他，包括皮野辉一样，那甚至阿波监督其实都是年轻的一个监督，因为他自己跟皮野监督都是第一年就任了。那感觉这样有一种好像不可思议的这个缘分在牵绊着，所以对能够参加这次这个大会，他感到非常的开心。那至于在选手的组成的部分呢，当然他会以这个最佳阵容，那也会以这个都是先发的选手来面对这次的一个比赛。那至于对巨人军的印象，就像刚刚皮野监督提到，就是说这一支的确是非常具有传统的一个精神，那本身实力也非常的好，从他们身上真的可以学到很多。那他也非常期待这次的对决。